ユトランド方言とは、ユトランド半島で話されるデンマーク語の西部方言。本項では日本で定着しているユトランドという表記、読み方を用いる。ユトランド方言の下位方言はそれぞれいくらか異なっており、一般には主に3つの方言に分けられる。南部方言、東部方言、西部方言。一般に東部方言は標準的なデンマーク語に最も近く、南部方言は他の下位方言と最も違っていて、そのため、時に異なる方言とされることもある。したがって、ユトランド方言は、その定義によると、実際には2つの異なる方言、一般的なユトランド方言、さらに東部方言と西部方言に分かれるとゾアンディジスクである。ユトランド方言では、語尾消失の傾向がある。アクセントのない音節で、北ゲルマン語群で本来やいや、えや、ゆうだったものが弱化したいを発音しない。例として、コスタ投げる、コスド=標準デンマーク語、KSD、スウェーデン語、キャスタ。西部ユトランド方言は、古い2音節の単語において、ピアニッシモ、TT、KK の前で、STD を持つ。例えば、飼って猫、子、T= 標準デンマーク語、KD 一家でない、E。=標準デンマーク語、E。他のデンマーク語方言では、閉鎖音の前や2音節の単語で単母音を持つことはない。最南端方言は、STD を持たないが、スウェーデン語やノルウェー語のように2つのピッチを区別する。つまり、アキュートアクセントとグレイブアクセントである。例えば、ハスエ、H、S= 標準デンマーク語、フエスからフセイエ、H。S= 標準デンマーク語、フエス。北部ユトランド方言では V は、語絶母音の前で、有声両唇軟口蓋接近音となる。一方、標準デンマーク語では V は、唇歯接近音である。例えば、ベイスク洗う、バス、= 標準デンマーク語、S。同方言では、V と J が、五島の HJ、HV の組み合わせで無声化する。例えば、ハベムダレ、メートル=標準デンマーク語、メートル、ヒュールタ心、心臓、サディ、D、= 標準デンマーク語、JAD。長音の E、O は最北端方言では20母音化されてそれぞれ、I、Y、U となる。例えば、ベン、バイ、N= 標準デンマーク語、B、N、ボンド農民、バン、= 標準デンマーク語、BN。長音の A とは、北部ユトランド方言ではそれぞれ、と、O になる。例えば、下げだいった、S、= 標準デンマーク語、S、G 行く、歩く、O、= 標準デンマーク語。ユトランドのほとんどの場所では、ND は、である、最北端方言では、は鼻音化したものとしないものの両方ある。例えば、フィンで見つける、フェン、= 標準デンマーク語、フェン。スカンジナビア語の母音の後ろの t は、西部方言、南部方言で、いくつかの東部方言で、となる。例えば、マット食事、ma、マ=標準デンマーク語、メートル。スカンジナビア語の母音の後ろの d は、もしくは無音となる。例えば、スマドカジヤ、sm、sme= 標準デンマーク語、sme、rd 赤い、= 標準デンマーク語。南部ユトランド方言では、スカンジナビア語の母音の後ろの P、K が語末で F、K となる。標準デンマーク語の場合は B、G である。例えば、ソが探す、S、貝=標準デンマーク語、S、食べ失う、トン、F= 標準デンマーク語、トン B、トン。南ユトランドの北部では、母音間でこれらの音が、摩擦音、V となる。例えば、ソジャー探す。S= 標準デンマーク語、S、食べ失う、トン V、= 標準デンマーク語、トン B、トン。デンマーク語の方言における文法性の数、1から3の分布。シェラン島では3つから2つへの移行がごく最近、起こっている。赤い線の西側では、英語やドイツ語のように、定冠詞が名詞の前に来る。赤い線の東では定冠詞を、接尾詞の形で持つ。西部ユトランド方言、南部ユトランド方言、いくつかの東部ユトランド方言では、多くのヨーロッパの言語のように、名詞の前に定冠詞を置く。これは、他のすべてのスカンジナビアの言語が名詞の後ろに接尾辞として置くのとは違っている。ユトランド方言、ハス、マンド、=標準デンマーク語、フーサー、マンデンさらに、標準デンマーク語が2つの文法性なのに対し、いくつかのユトランド方言では、英語のように性の区別がない。例えば EN ストアフンと EN ストア、ハス=標準デンマーク語、EN ストアフンとイストーとハス一方、別のユトランド方言では3性の区別を保持している。一人称単数代名詞は、標準デンマーク語ではジェグ、JA であるところ A、または、トゥーや最南端の方言ではである。この違いは、ノルド祖語の異なる形に由来する。すなわち、イークとエカで、共に、初期ルーン碑文に見られるものである。後者の形は、後続音節の A の前で、E が JA になる規則的な割れを生じている。割れを持たない短い方の形は、ノルウェー語、フェーロー語、アイスランド語にも見られる。日本において、ユトランドという表記、読み方が定着している。ありがとうございます。